いた。なんでなんで、紐とか使ってんの？ほら、手には何も持ってない。でもこうして歩いてる。で？で？何かしないの？何かって？歩くだけ？いや、だから種も仕掛けもないのに動いてるんだぞ。な、面白いだろ。行こうぜ。うん。おい、ちょっと。この街に来てから空ばかり見ている気がする。真っ青な空に舞うキラキラした雫。俺は翼を持った少女の涙だと思った。違った、涙じゃなかった。弾けて消えた。あれはシャボン玉だ。ピッコピッコ。なんだお前。犬だ。ピコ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 。何やってるんだこいつ。もう一度君の芸を見たがっているんだよ、ポテトは。ポテト？その犬の名だ。ピカ。君のファンになったらしい。芸人冥利に尽きるというやつだな、ね、私もここの窓から見させてもらったが、全く仕掛けがわからなかった。感心したぞ。ここの窓？うん、私はこの診療所のお医者様だ。桐島ひじりという。君は？国崎ゆきとだ。うん。なんだこの手は。俺の芸を見たんだろ。見物料だよ。なるほどな。だが君のいるところはうちの駐輪場だ。本来なら諸場代ってやつを払ってからの話だと思うがな。ちっ、分かったよ。じゃあ代わりに駅の場所を教えてくれ。駅？どこの？この街のだよ。商店街の他に人が集まる場所といえば駅だからな。がっかりさせて悪いが、この町の駅は今使われていない。はあ？以前は第三セクターを導入して運営していたんだが、赤字経営は改善されず、結局廃線になってしまった。ま、稼げる場所かどうか、その目で確かめてくればいい。マジかよ。人がいないんじゃ。いなくはないか。シャボン玉。シャボン玉一つ満足に膨らませられないのかよ。まあ、シャボン玉より楽しい楽しい人形芸を見ないか。まあ、面白いぞ。そうだ、友達も呼んでこいよ。お金持ちの子とかがいたらなおいいな。そういう子がいたらかなり嬉しい。にゃわ、そうか。何？誘拐魔だ。誘拐魔、俺か。乙女のピンチ。なあ、落ち着いて聞いてくれ。俺は誘拐魔なんかじゃない。気合で負けたらきっとさらわれる。ここは一発。なんだよ。おい、睨むなって。わかったわかった、俺もう行くからな。それでいいだろ。じゃあな。にゃー、今だ。やったー、ミチルの勝ち。なんでこんな目に。こっちこっち、ほら変態誘拐魔だよ。だった、気をつけてみなぎ。そいつはお前の妹か。え、違うよ、
ミチルはミナギの親友、この変態誘拐魔。まだ言うか。変態。違う。では誘拐魔。誤解だ。俺は旅人だ。旅人さん。ああ、俺は旅の途中でちょっとこの町に立ち寄っただけだ。聞いた、ミナギ、変態誘拐魔で宿なしだって。ゲッ。にゃが、うにゅー。あんまり好き勝手言ってるとしまいには怒るぞ。変態誘拐魔で宿なしで暴力男だ。あのな、この人悪い人じゃないよ。に、だってミチルと仲良し。仲良し？俺が？違うもん。そう、こんなやつ放っておいてシャボン玉飛ばして遊ぼう。お掃除終わったんでしょ？うん、でも今日はもう遅いから明日にしよう。これから部活？ごめんね。なあ。はい。シャボン玉飛ばしてたか。みなぎ、すっごーくうまいんだから。そっか。何か。いや、少し前に空に舞うシャボン玉を見たな。とても綺麗だった。え？まるで涙の雫みたいで。いや、なんでもない。そんな風に言われたの初めてです。旅人さん、ありがとう。あ、みなぎが笑った。あの、それで旅人さん。国崎ゆきとだ。あ、私は遠野と申します。遠野、みなぎでいいのか？エスパー。さっきからこいつがみなぎみなぎって呼んでただろうが。こいつ。国崎さん、今晩泊まるところは？みちるはみちるって言うの。まあ適当にな。寝れるところがあればそれでいいし。無視するな。でしたら待合室をお使いください。なるほど、利用客はいないんだからな。掃除もしてありますから。掃除？どうして？もう行こう、みなぎ。あ、うん。では国崎さん、お体に気をつけて、さようなら。いいだ、あばよ。おかしな奴らだ。